ご視聴ありがとうございます。ちもちもです。画面の奥が南多摩駅です。で、画面の手前が府中本町駅です。今日は南武線の多摩川橋梁に来ています。ここまでどうやって来たかというと、自転車で来ています。結構何十キロも走ってここまでたどり着きました。あ、南武線がやってきました。天気がいいので撮影のしがいがありますね。多摩川を渡ると東京都から神奈川県に入るイメージなんですが、ここの辺りはまだ、多摩川を渡っても東京都のままです。ちょうど撮影しているポイントが工事していまして、結構ガガガガガとうるさい感じでしたが、ちょっと振り返ってみると芝生に水をやっているところが撮れました。緊急事態宣言の中ご苦労様です。中本町駅から南武線がやってきました。 E233 系で、6両編成です。南武線はどれも6両編成で走ってますね。すごくいい天気ですね。画面の手前には府中市の郷土の森公園というのがありまして、そこにデゴイチが飾ってありました。橋を渡って左にカーブしていく姿がかっこいいですね。あの崖のところには富士通の工場があったらしいんですが、今は、崖が崩れて危ないそうなので、工場が閉鎖されてるそうです。南多摩駅の前には稲城梨之助っていう梨のキャラクターがいるそうです。多摩川の沿線は梨が有名で、みずみずしくて美味しい梨が取れます。あとは画面の手前には東京競馬場というのも、あります。東京競馬場の、コースの真ん中には子供たちが遊べる場所があって、ミニ新幹線なんかが走ったりしてます。楽しめます。橋の下から南武線を楽しんでる方がいたので、私たちも下から見たいと思います。さあ、南武線を横から見るか下から見るか。あ、来た来た、南武線来た。南武線を真下から見るなんて貴重な体験です。南武線を横からも見ましたし、下からも見たので別のポイントに移動したいと思います。ご視聴ありがとうございました。